ンです。おもちです。大輝です。バカにしてますね。左利きなんで僕。いやいやいや、あ、そうか。右利きの人と左利き。なるほど。ゆるしや大輝プロ、来てもらってます。桜井さんも横におるんですけど、はい、花粉症皆さん困ってないですかね。見てる方はちょうどこの時期ね、群馬のコンペやった時にあの時めっちゃ多かったで、はい、いやもうね2人で箱ティッシュ持ってきて24日やんな。23 2日目の、はい、いや初日もきつかった。初日はまだ雪と雨やったんで大丈夫やったんですけど、うん、その次の日が風がすごくてテントの横にちょうど木があってやられました。スギ花粉だってファーって出てたもん。やっぱりあまりいい気分じゃないですね。まあそんなね、花粉症に悩まれてる方多いと思うんですけど、またあのうさんくさい社長が持ってきたんですよ。いや実は、はい、リフレックスよりもこっちの方が先なんです。あ、え、そうなんですか。そうなんです。私がもともとその靴の仕事をしてまして、はい、靴っていうのはの中にイソキチソウ酸っていうのができて足が臭くなるっていうのが、その当時はあまり言われてなくて、まあ、私の友人でポーアイの方に化粧品とかうんぬんを作ってる会社さんがありまして、でそこの専務さんに相談したところ、いやいやそんなの簡単にできるでっていうので、その時には作ってもらったんですけども、消臭剤をね、消臭剤、はい、であまりにも値段が高くなるから、まあ、それはちょっと売られへんでっていうので、まあ、ペンディングをしてたんです。でこのコロナの時にマスクが臭い、でずっとマスクしているので肌荒れがするっていうのを、まあ聞いてて、でその専務にもう一度なんかありませんかって言ったら、いやあるでっていうので、じゃあ作れるんですかって言うと、あ、まあ、作れるよっていうので、今あの桃地さんが持ってるこれが最初なんですけれども、見せてもらいます。AG クリーンっていう、 AG っていうのはあの銀の総称、原油音の総称なんですね、はい、それを作ったんです。でこれはその後で分かったのが、4月のここにちゃんとしたエビデンスがあるんですけど、北里環境科学センター、はい、皆さんご存知かも分かりませんけど、ウイルスの権威の、なんとかという先生がいらっしゃって有名なところですね。有名なところで、はい、で北里大学の出向機関からここにもあの試験報告書っていうもので、要は、コロナウイルスにも効きますよ、この消臭剤。そうなんです。でこれはもともとは消臭剤なんですけれども、本来は化粧液なんです。で化粧品と消臭剤っていうのは、薬事法の中で分類が違うんですね。だから化粧品として歌うと消臭効果は歌えない。で消臭効果を歌うと化粧品として歌えない。だから例えば化粧品っていうのは肌につけるじゃないですか、で消臭剤って肌につけちゃダメなんですね、だから皆さんよくご存知なの、とかうんぬんを肌に絶対つけないでくださいっていう、ピー出ます。そうです。ダメなんですけど、でこのマスクにやる時もその当時はマスクに直接内側にかけていいものってなかったんです。でこいつはもともとそういう由来のもんなので、マスクの内側につけても大丈夫です、でマスクつけた時にやっぱ自分の息も臭くなるじゃないですか、中側は。でそれをやろうとして作ったんですが、普通の、銀イオンで、やるもので PPM で表すんですけど、だいたい市販されている800円から1000円ぐらいのものっていうのが1から 3ppm なんですよ。で1から消臭剤の話ですね。消臭剤、はい、で1から 3ppm っていうのは言うと、まあほぼほぼ消えるんじゃないかなぐらいのレベルらしいんですね。で、まあ、我々がその向こうの専務さんにお願いしたのは、もう値段なんぼでもいいんですよ、要はいいものが欲しいんですということで、これ 25ppm、 25、はい、だからまあ最大25倍で8倍ぐらいですよね、の威力がある。でじゃあ何、その代わり何なのかっていうと値段がめちゃくちゃ高い、っていうので、正直お店では売ってないんですよ。 うちの通販サイトだけでちょろちょろと売ってるような商品なんですけど、実は、これがこのエビデンスの中の、またそちらの方にお渡ししますけれども、要は PM2.5 とか脇がとか、アクネ菌、デリケートゾーンとか、ニキビ、
虫歯等にも効力があります。虫歯にまで、でまあいろいろこう、ね、感じた菌ですよね。こういう試験結果とともに、PM2.5 は花粉症対策にもっていうようなものがあると。でここになんで吉田大輝プロがいらっしゃるかというと、感じた菌の感じた菌の違います実はあの去年から、はい、あのまあ、あのツアーに本格参戦されてて、はいはい、やっぱり僕もゴルフするんですけど、今まで僕もあまり花粉症なかったんですけど、去年ぐらいから目がちょっとカリカリとするんですね。でその時にああそうやっていうので思い出して、今もう一個ハマレオン君がポケットに隠しているエイジークール、これはキシリトールとメンソールが入っている。でこちらが本来はマスク専用、要はそのマスクのこれマスクの消臭剤ですか。そうです。あ、なるほどね。でこちらが主成分は全く一緒なんですよ、はい、全く一緒で、こちらがコンパクトにしてそこにキシリトールと、ハッカを入れた。でスッとするんですね。そうです、スッとします。で彼もツアーに出るっていうので、去年も下手すら20本ぐらい使ってるんじゃない、8本と何本あげたからね、はい、うん、そんなひどいですね花粉症。途中最初は全然だったんですけど、うん、途中から花粉症になりだしてずっと困ってました。これつけて今日花粉飛んでるんやとか分かんなく、うん、あ、なったんすか。なったんですよ。もう今日花粉やばいわってなってたのが、毎日つけてるとなんか今日すごくないって言われてもそうみたいな。へえ、どれぐらい朝起きてかけてとか、そんな感じ。もうラウンド前 に、やりますか。ラウンド前にこれ普段の感じは、はい、普通にこれぐらいで、はい、え、そんだけですか。はい、であとはまあこうパッパッってやってたら、うん、もう、あ、もうラウンド中それだけで、はい、もうそれだけで、ワンラウンド、はい、でも実は私ね見てたことがあるんです、はい、前回彼のクラブセッティングをここで映しましたね、うんうんうん、その時にこいつがピヨンと出てきてる、うん、なんか気を変えてくれなかった。その時は秘密にしました。良すぎるんだ。ええもんは自分だけ知っとった。そりゃ そうでしょ。いや、で、もう一つ今言ってたそのキシリトールっていうのが、皆さん甘味料で有名かもわかんないですけど、ね、今あの化粧品業界の中ではあの保湿剤としてすごいあの重宝されたキシリトールが、うん、だからもともと今言うようにこれあの化粧品がベースなので、うんうん、全然顔にこうかけてもらうって待ってるとこうすべすべと保湿をすればお供えになってきたような感じがしません。髪の毛も 2,3 本増えた気がする。ちょっと違うような気がする。でもあの飲めるんですよね、しかもね。これもあの虫歯いうぐらいから、いや飲めるってあの歯痛い時、アメリカの資料で僕はこれの中から見たんですけど、98,000リッター以上は飲まんといてくれと、はい、これ500ミリリットルやから、なんでこれ18万倍飲まんと体には異変が出えへんらしいですから、だからほんまに、まあちょっと美味しくはないですけどね、あのそれぐらいあの健康被害っていうのはないらしい、ここの中に書いてます、うん、あの私が作ったお話ではなく、はい、このエビデンスが十何枚の報告書の中に、はい、全部全て載ってますので、うん、その代わり、今のようにこれ消臭剤として歌っているので、一応注意書きでね、そうですね、はい、目に入ったら洗ってくれとかは書いてますよね。それを書かないとこれは法律上ダメなので、はいはい、でもまあバラスト、もともと化粧品のベース剤である。なるほどね、はい、それが花粉症にも効くと。で本当にあのやってほしいのは、あのお子さん方が部活、これから夏に向かって部活なんかであのほら濡れたシャツとか入れたら臭くなるじゃないですか、うん、一発で、うん、でちょっと自分の靴を、はい、あの匂う人と匂わない人いますけども、これ僕もあのクラブハウスと車の中と家全部置いてるんですけど、一瞬で消えます。いや無臭っすね、本当に。これでパンパンパンとすると全く匂わない。だから本当にあのこっちのちっちゃいやつはあのゴルフに携帯に持って行っていただいて、これは家の中とかでそういうものに使っていただく。でこれはお買い得情報ですけど、これ2000ちょっとだったと思う。これ1000ちょっとなんですよね。で倍じゃ効かないぐらい
原液なのでこっち終わったらこれタラタラとこっちに入れたら、あ、なるほどね、ええ、そのキシリトールとかは入ってないけど、入ってないけど要は一緒です、効力は一緒ですので。だって500ですかそれだと思う、500ね、これ40ミリやから、はい、10倍ぼったくりっすね、ええ、まあ発火が高いよね、そうキシリトールがね、トールとね、キシリトール代がすごいから今、ええ、まあそんなあの本当にこれから、花粉とかの時にはこれはもう持ってこいですよね。うちの従業員に言ったんですよ、うん、かけてみー言って、うん、やっぱ抵抗あってそれ書いてるじゃないですか、うん、注意書きが、うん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 、で勇気ある従業員にかけたら、うん、店長鼻水止まりました、うん、いやだって今さっきまでちょっとね僕カリカリカリして涙目だったんですけど今もうないですから、ぜひあのティオリーブさんでね、あ、いいんですか、もうそのつもりで言いましたけど、もう私あのティオリーブさんの奴隷となって働くように、ね、頑張ってますから。そうですね、はい、でも僕きついじゃないですか、はいはい、花粉症が鼻の粘膜薬治療してるもんな、はい、でそこでもあの僕の鼻の形だったらあのここの中が屈折骨がしてるから、言ってたな、1週間の入院で全身麻酔で手術をした方がいいって言われたんですよ。粘膜を焼き切れてないからまだ鼻水出るんですけど、これしてから1回も鼻噛んでないです。あ、今今日、はい、かけまくってるもんな、もう、はい、断るために飲んでたしな、それは飲まないよ、ことはミントは、発火はさすがにあまり美味しくないでこっち飲んだらいけましたね、逆に無味無臭やもんな、そっちは。でもあの本当にそういう意味でちょっと値段はね普通の消臭剤とか比べると、はい、高いですけれども、2000円ちょっとですね、2000円ちょっと、こっちが1000円ちょっと、1300円が、まあ、確かにちょっと高いかもしれないですね、でもあの今のようにねそういうことから比べたら、うん、それでそういうものがなくなってくれたら、うん、まあまあ、 あのいいんじゃないかな。意外と即効性あるんかな、じゃあ。いや即効性はありますね、うん、まあ、ぜひこの季節ね、花粉症困ってる方、うん、で夏のね嫌な匂いに、汗の匂いに向けてぜひご購入いただければと思います。はい、はい、この動画が参考になったよって方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。 AG クリーン、自社サイト、ヤフーショッピング、楽天市場で販売しておりまして、ぜひ皆さんご購入ください。こちらです。はい、桜井さんの YouTube オーバーフィフティーゴルフチャンネルと吉田大輝プロの応援もお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。